台場右上より登場です。今日の台場は女性トレーナーです。手を振っての登場ですね。今日はどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。では今度は主役の白イルカにやってきましょう。早速一頭やってきました。こちらは男の子で名前をシーリャと言います。シーリアは2009年にアクアスで生まれた子供の白イルカなんですね。昨年8月3日で6歳になりました。そして今ダイバーさんの右側にやってきました。こちらは女の子で名前をナースチャと言います。ナースチャはそちらのプールで体が一番大きく全長約4メートルくらいあるんですね。そして今ですねプールの左側の方でゆっくりと泳いでいます。こちらはアンナと言います。アンナも女の子の白イルカですね。今日はシーリア、ナスチャ、アンナの3頭がパフォーマンスを行っていきます。さて3頭が揃ったところで一つ不思議に思うことがありませんか？シーリアの体の色少し違いますよね。なぜかと言いますと白イルカ生まれた頃は灰色をしていて大きくなるにつれてだんだん白くなっていくんです。生まれてから真っ白になるまでに約10年くらいかかると言われていますので、これからのシーリアの成長の様子も見ていっていただければと思います。では今度はシーリアとナスチャから皆様にご挨拶があるようですね。それでは2頭にご注目ください。皆さんぜひカメラの準備をしておいてくださいね。なおフラッシュ機能、ライト機能は会場でお願いいたします。それでは2頭はこちらを見て、さらにバブリングのご挨拶です。今日はよろしくお願いいたします。ちょっと間に合わなかった方がいらっしゃいましたかね。またね、後ほどこのバブリング行っていきますので、またね準備をしておいてくださいね。ではここからはこのバブリングを作ることができる秘密を白イルカの特徴を交えながらお話ししていきたいと思います。早速ですがナースチャのおでこにご注目ください。あのおでこを触ってみると大きくへこみましたね。実は白イルカのおでことても柔らかいです。北極圏という寒い地域に暮らしている白イルカ、冷たい海の水から体温を守るために全身に熱い脂肪を蓄えています。また皮膚下に弾力があるので触るとぷよぷよとしているんですね。柔らかいのはおでこだけではなくて全身どこを触ってもあんな風に柔らかいんです。触った感触ははんぺんやかまぼこなんかに似ていますので、もしですねお家にあったら触って白イルカの感触を確かめてみてくださいね。では続いてナスチャの口の動きにご注目ください。さあ、ダイバさんまだまだですね、おでこ触ってくれていますが、さあ、今度は口元にご注目いただきましょう。さあ、ナスチャの口の周りによくご注目いただきたいと思います。さあ、という前にですね、ナスチャ呼吸を整えてきたようですね。さあ、イルカたちはですね、私たちと同じ哺乳類なので、空気を定期的にね、吸っています。あんな風に水面に上がって呼吸をしているんですね。では、戻ってきたら、口元にご注目いただきたいと思います。さあ、やってきましたね。ではこちらを向いて口を開けたり閉じたり開けたり閉じたりとパクパクとし始めてくれました。この時に口の周りが揺れているのお分かりになるでしょうか。白イルカ口の周りの皮膚もとても柔らかいんですね。もう一度ご覧いただきましょう。ナスチャの唇の部分、ブルブルと揺れていますよね。そしてこの柔らかい皮膚の下には発達した筋肉がついていまして、それを使って口をすぼめて水を拭いたり吸ったりするのがとても得意なんです。今日はその水を口から見ていただこうと思うんですけども、水の中で水を拭いてもよく分かりません。なので今日はダイバーさんにいいものを持ってきてもらったんです。ダイバーさんが持ってきたのは何かと言いますと、こちら、サンマです。このサンマにナスチャが水を吹きけると、ブ
かでしょうか。サンマが勢いよくなびいていますよね。これくらい水の口から根も強いんです。ダイバーさんも押さえないようにしっかりして押さえているんですね。自然界ではこのように水を吹くことで海底の砂を巻きガラスで中に隠れているエビやカニなんかを探して食べるというふうに言います。では今度はこのサンマ食べてもらいましょう。よーくご注目ください。わかりましたか。一瞬で吸い込んでしまったんですね。あんな風に吸い込むこともできるんです。さあでは今度は水を吹く前にダイバーさんが口の中に空気を入れていきます。そしてそれを一緒に吹き出します。さあそうすると何ができるか、皆さんぜひカメラの準備をしておいてくださいね。さあもう一度ですね、なしは呼吸を整えに行ったようなので、はい、もう一度戻ってきたらまずはですね、口の中に空気を入れていきます。それではナッシュの口元をご注目ください。いかがでしょうか。はい、綺麗なバブルリングを作ってくれましたね。こんな風に口の中に空気を入れて水と一緒に吹き出すことでバブルリングできていたんです。このアクアスのバブルリング、幸せのバブルリングと言われていまして、見た方には幸せがやってくるというとても素敵な噂があるんです。なので今日皆さんには近いうちに幸せが待っていると思いますよ。ですが1回ではちょっと物足りないですよね。皆さんもう1回見たいですか。はい、ありがとうございます。ではちょっとお願いしてみたいと思います。ライバーさんの足はもう1回お願いできますか。はい、もう1回です。ちょっと待ってって言ってますね。ナッシャに聞いてくれるようです。ナッシャどうでしょう。あ、うなずいて答えてくれましたね。どうやらもう一度見せてくれるようです。ではナッシャがこちらを向いたら口元にご注目ください。ナッシャから皆様へシーアスのプレゼントです。はい、今度も綺麗なバブルリングを作ってくれましたね。さて、今までナッシャはこのバブルリングを作る前にダイバーさんから空気をもらっていましたよね。これはなぜかと言いますと、イルカたち口から空気を出すことができないんです。イルカはですね、口から呼吸をすることがないんですね。さあ、ではどこから呼吸をするかと言いますと、さあ、ナッシャの頭の上からここと空気が出てきました。あそこにイルカたちの鼻があります。イルカの鼻は頭の上にあって、あそこから呼吸をしているんですね。あの頭の上に鼻があることで、泳ぎながらもあの鼻先を水面に出すだけで楽に呼吸をすることができるんですね。さあ、では今度はこの鼻から出した空気を使っていくつも連続でリングを作ってもらいたいと思います。さあ、今日はこの連続リングのサイン、会場のお客様はどなたか1名様に出していただきたいと思うんですけれども、このサインどんなものかと言いますと、両手を胸の前に出してこのように言います。これは手話で嬉しいとか楽しいという意味があるんですね。ではこのサイン出してみたい方、手を挙げて教えてください。はーい、あら、皆さん恥ずかしがりですね。では今日はそちらのお姉ちゃんにお願いしてもよろしいですか。よかったら一緒に出してみましょう。お父さんと一緒に。よかったらどうぞ前の方にお越しください。お父さんよろしいですかね。隣でよかったら見てもらって。ちょっと恥ずかしいですかね。はい、では改めて弾いてみたいと思いますけれども、ここがこうやってやってみたいという人、いらっしゃいませんか。では今日は。お客様にお願いしてもよろしいですかね。ありがとうございます。では前の方にお願いいたします。皆さん大きな声で拍手でお迎えください。ではまずは練習をしてみましょう。バッチリです。ではまずはですね、ナッシャがやってきてくれますので、こちらを向いてからお兄さんがどうぞと言ったらサインをお願いします。はい、
では、プーの方を向いて回っていてください。では、ナッシュの目をしっかりと見て、サインをお願いします。スタートです。まずは1つ、続いて2つ、まだまだ3つ、さらに4つ、そして5つ、まだいきますね、6つ、さらにさらに7つ、はい、今日は7つのリングを作ってくれました。では、手を出していただいたお兄さんにももう一度大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。さあ、こんな風に自分の鼻から出した空気を使ってリングを打つこともできるんですね。では、今度は少し変わったリングをご覧いただきましょう。今までバフルリング、口から出ていましたが、今度はどこにリングが出るか、よくご注目ください。さあ、今度もそのリング、ナッシュが作ってくれるようですね。では、まずはそのリング、実際にご覧いただきましょう。それでは、ナッシュにご注目ください。いかがでしょうか。とても大きな綺麗なリング現れましたね。ありがとうございます。このリング、何もないところから突然現れる魔法のようなリングということで、マジックリングと名付けました。このマジックリング、ナッシュの頭の上の鼻で作っているように見えたかもしれませんが、それだけではないんですね。実はナッシュがダイバースの後ろに回った後に水を吹いているんです。そうすると目には見えないんですけれども、輪っか状の水流ができているんですね。そこに鼻から空気を送り込むと、あんな風に大きな輪っかとして現れるんです。さあ、ちょっと口で説明するだけでは分かりにくいかと思いますので、今度はナッシュの口に空気を入れて、もう一度マジックリングを作ってもらいたいと思います。さあ、ナッシュの口に空気が入りました。そしてダイバースの後ろに回り込みます。ここから水を吹くと、今度はリングが見えます。そこに鼻から空気を送り込むと、こんな風にマジックリングができるんですね。ありがとうございます。こんな風にしてマジックリングできていたんです。さあ、ですが、このね、これでマジックリングの仕組み分かったかと思いますけれども、この見えないリングを白い服がどうやって確かめているのかまだ分かっていないです。これでね、まだまだ不思議が詰まったリングなんですね。さあ、では今度はこのマジックリングを応用した今アクアスで一番新しいリングを見ていただきたいと思います。この新しいリングは子供の白い服がシレが作ってくれます。では今度もこのリング、まずは実際にご覧いただきましょう。では、シーラにご注目ください。いかがでしょうか。今度はシーラの首の周りにリングができましたね。この新しいリング、先日皆さんから名前を募集いたしまして、約2000通の応募の中からミラクルリングと名前が決定いたしました。今日はぜひこのミラクルリング覚えて帰っていただきたいと思います。では最後にもう一度ミラクルリングご覧いただきましょう。シージェの作るミラクルリングです。はい、子供とても綺麗なリング作ってくれましたね。ありがとうございます。こんな風にバブルリング、どんどん発展をしていっています。なので、これからも発展していくシロリカパフォーマンス、そしてシージェの成長を見にアクアスに遊びに来てくださいね。では最後はシーリアからお別れのご挨拶で終わりたいと思います。シーリアの小さな胸でご注目ください。では、せっかくのでこちらを見て、シーリアからお別れのご挨拶です。皆さん、さようなら、バイバーイ。これがシーリア精一杯のお別れのご挨拶です。バイバーイ。以上をもちまして
終了以下パフォーマンス終了いたします。最後までご覧いただきありがとうございます。